はい、ポッドレトロゲームチャンネルです。今日もですね、電車でご走る山手線ね、運転士の道やっていきたいと思います。さて、本読んでいきますかね。死ぬまでお金行くまでに力が身につく25の稼ぐ本って、今25冊の本をね紹介してるんですね。これはで150ページまでいった。シモーヌ・ベイユ・アンソロジーっていう本があるんだ。自分を真空状態するとそこに神が宿る。神が宿るとかね、あんまり信用しないんだけどね。まあ、ざっと読んでるけどなんかね、興味のある文章、惹かれる文章ないな。反哲学入門。反哲学を知ると哲学がより学びたくなる。はあ、これ面白そうだね、なんかね。哲学入門。でも哲学入門を勉強してる人だったらなんか興味持ちそうな本ですよね。反哲学なんて言葉あんだもんね。反哲学か。でもなんかな、難しい文章ばっか書いてんな。はい、出発進行。出発進行。でワイパーですね。難しいね。反哲学入門か。制限80。いや、本読みながらゲームするの難しいもんだ。あんなとこにファンがいる。75。うまく感じていきますね。OK。55無理でしょ、55は。この55は厳しいよ。ああ、ギリギリ。あんま時間ないんだよな、これ。まあ、ブレーキ強すぎるって言われてもな。まあ、千田拓也さんにもう160冊近く本出してるんですよね。まあ、大体僕もほぼ9割が保ってんだけど、ね、まあ、以前何年か前に発売された本でね、文庫、なんか3、4年後に文庫本化してね、発売される本とか買ってないんですけど、内容が被るやつは買ってないんだけど、ほぼね持ってんだけどね。まあ本読んで人が変わるかっていうとね、そうでもないんだけどね。一応ね、今日個人事業主、企業にも興味があってですね、まあちょっと進行新宿停発やってみたかったんですよね。ただ一人でやるって言うとね、なんかなんていうの、教育的なことっていうか、なんかルールとかね、あのビジネスマナーとかね、よし、そういうのまあなんか叱ってくれる人がいないっていうか、なんか指導してくれる人がね、個人事業主になるってなっちゃうとなかなかいないんで、まあ千田拓也さんの本読んだり、あとビジネスマナー、まあ本はそういうそのためにも読んでるんですけどね、ビジネスマナーとか、あといろいろあるんでね。あれ、あと20秒。まあね、僕も世間知らずで来ちゃってるんで、
そういうビジネスマナーとかね、そういうルール、社会のルールが分かんないできちゃってるんでね、一応本読んでんだけどね。あ、3秒か。お、33センチで3秒。33か。長嶋茂雄さんの、まあ、監督時代のね、背番号ですね。3番が現役時代のね。お、停止位置。プラス。とってもいい感じ。その調子、その調子。OK。でもこれ結構難しいな。次は原宿に行きますね。確か手前の鉄橋だよね。まあ、まあ世間知らずでね来ちゃったんで本読んでるわけなんですけど、まあ本読んだからってね劇的に変わるわけでもないんですけど。原宿ね、まあ、そういう世間知らずできた人間にとってはですね、本ってありがたいんですよね。制限85、よし85受けるか。予測だ、よし、星3つ。制限80。このまま行っても大丈夫か。落ちるかな、スピード。70、よし。OK、 70か。まあこの辺で制限55、よし。まあまあ55はまあ全然。ブレーキ強すぎって言われてもね。あれ、ああそうだ、ライトつけの消すの忘れてた。原宿停車。まあいいでしょう。これがまあホームドア合ってんじゃない。ホームドアとドアが、まあこんな感じか。ちょっと、あ、プラス、あ、プラスあるか。とってもいい感じ。その調子、その調子。5秒前だったけど、でも全然回復してないもんな。次渋谷ですね。結構雨が降ってるもんな。まあ、人によってはね、あの 本なんか読んでちゃダメだと、実体験がものを言うんだっていう人もいるんですけどね。まあ知識もねあって邪魔になることはないんでね。それでまあ僕は本読んでるんですけど、まあ本をね読みすぎてしまうと型にはまっちゃうっていうこともありますしね。で悩み事がある人がね本を読んでね余計悩んじゃって逃げ道がなくなっちゃうとかね、そういうこともあるんでね。まあ確かにそれも一理あるんですよね。ちょっとこれで秘密。制限80になるのか。これで80キロまで出せる。90まで出せる。90まで出せるって言っても。信号
し、よし、まあこういう感じで制限60、よし、よしか、でライトを消して、ほんとねこれ難しいんだよね、時間あんまないんだよな。B を使ってもキャーって言われちゃうから本当難しいんですよ。ブレーキが強すぎます。まあ5秒でいっか、合ってないんだよねあの低速ポイントと、なんか停止距離ブレーキだっけ、なんか低速ポイント通過して早くブレーキかけてもなんかその調子、その調子、オーバーランしちゃう、ちょっと油断するとオーバーランしちゃうような、なんかあんのかね、ちょっと早めにブレーキかけるとかあんのかな、ちょっとブレーキの使い方だよね。低止距離低速ポイントのバランスが合ってないような気がすんねん。で時刻もって感じ、あんまり到着時刻も合ってないような気もするし、進行渋谷停発、まあ別会社になるけど、あの路線旅、鉄道日本路線旅、永山電車編のあれも、あれは逆に持ち時間余りすぎてね。まあでもクリアしやすいゲームであることにはね越したことないから、まあこれもクリアしやすいゲームだからね、別に文句もないじゃないんだけど、70、まあ70か、OK、あー分かった、あ 65、まあこういう感じで行きました。星3つ、制限45とかない、ちょっと怖いな、ここなんかよくわかんないけど、あ、60か、60、まあ時間はな、そんなにも、あーな、ライト消すのはテスト、B4 でずっといった方が、 B4 だとな、でも B4 でいけばいいのかな、はぁって言われちゃったけど、4、3、2、なら、まあ 58cm か、これで終わりだ。減点されるね、マイナス1点は減点されるので、もうホームドアとドアが全然あったでもね、だってそんな悪い停止位置ではなかった気がするんだけど、まあマイナス1点か、パーフェクトな運転でした。うん、あ、ランクエースだ。運転お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。 OK、 でもう一回か、お鍵が一個開けましたね。お、シークレットミッション、次は何でしょう。
長いね、これはまたね。とりあえずこっち先行きますか。ミッションクリアを目指して頑張りましょう。はい、ありがとうございます。頑張ります。出発進行。あ、全然本読んでなかった。若き人々への言葉、著者ニーチェ。高級な種類の人間、失礼ながらあえて言えば職業などは好まない。うん、文筆家になろうと考えた千田拓也さん、ニーチェの本のとっつきやすさを見習った記憶がある。哲学書なのにまるで自己啓発書のように読み進められた感じ。すっかりニーチェのファンになった。おー、ニーチェね、聞いたことあるけどね。ベニスの商人っていう本もあるんだ。著者シェイクスピア。大切なのは1ポンドの肉ではなく才にあると。うわぁ、まあ難しい文章ばっかりあんな。閉じめ点出発進行。こういうね、好きな著者の本であってもね、惹かれる文章に出会うってなかなかないんだよね。だからね、読書初心者がね、数冊読んだくらいでね、なんかためにならなかったって思うのはちょっとね、まだ時間が早いんでね。まあある程度、まあ100冊読んでね、どうかどう出るかっていうかね、自分がどう感じるかの方が重要かもね。75。もうこんな感じで、早いか、早いっていうことでもないんだけど、あら、チリオ早かったか。 81.9 センチ。ちょっとダメだったね今。プロの運転手ってどれぐらい誤差があるんだろうね。多少ミスしても10-20センチ以内に収めるとか、そういうのがあるのかな。今ね、ちょっと分かんないんだよね。はい、ご注意ください。お、次は大塚ですね。はい、ダメな自分を愛せはしない、強く生まれ変わる、やると決めたら背伸びはしない、体一つでぶち当たれ、おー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 おまあ、ロッテファンの人はね、大塚っていうとね、その登場曲がね、思い浮かぶ人もいるんじゃないですかね。ゴーゴー大塚明ってね。まあ、こういう感じで、お、80キロ出せますね。さあ、70。さて、速ポイント、こんな感じでいいの。こういう感じで結構 B4 でもね、効くんだよね、ブレーキが。はい、こういう感じでいきます。
4321 OK。 おー、いいね。定時よし。はい、定時。まあいいでしょ、こんな。次、1分間ジェフ・ベゾスっていう、数字に強い8時間睡眠、つまらない相手とは付き合わない。到着時刻ぴったり。ジェフ・ベゾス、申し分なしです。この本を Amazon で購入してくれた人も多いと思うが、ジェフ・ベゾスとはその Amazon の創業者。ああ、創業者なんだ。おお、分析家か。はじめ点出発進行。まあ事業で成功させる人の特徴としてね、分析家が多いっていうね。まあプロ野球の監督でもね、分析家名将と言われる方、みんなね分析家の方が多いですよね。まあ野村監督ね、ノムさんもそうですしね。あとオリックスの扇監督とかもね、まあああいう、まあお酒ずっと飲んでるイメージで、ああいうイメージなんですけど、実は店でも分厚い市場にね目を通して分析してたっていうんでね、やっぱ名将って言われる人、やっぱりみんなね分析数、まあ数値であったりね、いろいろ分析データを分析してるんでね、まあ野球でも同じことが言えるのかなっては、名将と言われる方は分析家だっていうのね。信号65よし。まあ長嶋茂雄さんもね、まあカンピューターとかって言われてましたけどね、まあその裏ではやっぱりちゃんとね、あの目を真っ赤にして、あの資料にね目を通して、日本、あの試合前なのか試合後も試合前もちゃんと目を通してですね、まあ直感の監督って思いがちなんですけどね、まあ実際はそういうわけじゃない。3、2、1、まあいいでしょう、4秒くらいだったら。まあでも回復しないといけないかな、これ。まあボビー・バレンティン監督もね分析ですよね。まあ、あの統計アナリストとかね、コーチで雇ってね、いろいろ分析してましたけど、次は目白でいいのかな。もう池袋まで来たんだ、早いね。はい、ドア閉まります。はい、ご注意ください。はい、出発進行。進行池袋停発。はい、停発。汚染作業員、汚染作業員いる？ここに、あ、あそこにいたのか。はい、55。まあ、ノバ通り過ぎ頃には54になってるでしょ。まあ、なってない、ギリギリか。まあ、このまんま行ってね。
まあ、こうやって惰性走行するとエコポイエコ運転でエコポイントが貯まるって。エコポイントって昔あったな、そういう10年ぐらい前にあったような気がするな。65出るかな。OK、 まあこの辺で、まあ B4 でも結構ねスピードが落ちるんでね。でも時間がないっていうね。うわ、7秒も増えちゃったよ。そんなにのんびりしてましたっけ。ブレーキかけるの早いんだね。ビビっちゃってるね。うん、ああ、まあでもプラス1だ。いい感じ。次はもっといけるはず。もっといけるはず。次、高田の馬場か。はい、ドア閉まります。はい、ご注意ください。はい、出発進行。進行、目白、停発。はい、目白、停発。次が高田の馬場ですね。トゥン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 トゥで発車メール。75。こういう感じで。どうしようかな。200。もう時間ないからな。まあこういう感じで。すごいよね、ブレーキの効きがね、本当にいいんですよ。で、お、6.6cm の6秒、6を揃えました、ね、6のゾロ目という。まあこれで終わりか。じゃあこれで切りましょうかね。あー、でも減点か。もうプラス6も。いいですね。はい、はい、パーフェクト難点でした。やっぱ到着時間だよね。うん、運転お疲れ様でした。お疲れ様でした。これでまた鍵がかかっている。はい、という感じでね、まあ、この辺で終わりにしたいと思います。ありがとうございました。